あ、ありがとう。こんにちは、ありがとうございます。ごめんね、また急に始めちゃいました。こんにちは、ありがとう。こんにちは。ありがとうございます。仕事終わった。あ、そうなんだ。こんにちは、ありがとう。どうも。こんにちは。あ、おはいいね、そうだ。みんなおはいいねしてくれてありがとう。ちょっと待って、おはいいねす。返す。返します。あ、ごめんなさい。バタバタしていたら。ごめんね。おいいね、おいいね。おいいね、おいいね、おいいね、おいいね。ごめん、ごめん。おいいね。充電。充電ができなくなってる。どうして？なんでそんなトラブル起きるんや。ずっと止まってたでしょ、今もしかして。うわ。これ充電されてないな、多分。なんで？やっちゃんギフトありがとう。怖。仕事納めみたいな感じですかね。
こんにちは、ありがとうございます。ありがとう。あ、そっか、普通だと今日ぐらいまでか。今日までがお仕事で、どうお休みみたいな。まあそうね、今日も明日からもずっとお仕事の方もいらっしゃると思うんですけど。昨日から。そうなんだ。昨日から休み。お休み。こんにちは、ありがとうございます。こんにちは、ありがとう。なるほどね、なるほどなるほど。でもね、まあ確かにお休み、年末年始はそうだよね、ゆっくりしたいですよね。そうですよね。こんにちは、ありがとうございます。最後で見れます。おお、さて最後とは何時でしょうか。 この配信は4時ぐらいまでしようかなと思ってますね。はい。というか、鬼滅1位になりましたね、ついに。え、天さんギフトありがとう。いつか1位に、いつか1位にみたいな、すごい、ずっと報道されてましたが、ついにね、超えちゃいましたね。こんなにも早くね、なると。え、本当にいつまで映画ね、映画館でロードショー知ってるんだろうってぐらい、なんかもうずっとしてそう。 ずっとロードショーしてそう。 そんな気がする。ずっと見れちゃうんじゃない、映画館で。 次の映画が出るまで。でも全然面白いね、なんか新しいがそのパターンねえ。どこまで伸びるんだろうね、ドキドキだ。お強いですね、お強い。鬼滅の刃お強い、一人勝ちみたいになってね。第2弾はいつ？第2弾アニメ2期はいつ？でも来年であることは間違いないと信じたいのですが、私はいつなんだろう。ね、早く。ね、私たちはけなげに待っています。親が、それも面白いね。そうなんだ。お、602日。ありがとうございます。602。
600人ありがとうございます。ありがとう。なんかさ、なんかついこの間までクリスマスの気分だったけど、もう年末気分になれた。もう年末気分ですよ、私は。年末気分になっちゃった。すごいね、人の気持ちって。もう年末モードてか、周りもなんかすごい年末モードだしね、年末感。そうだよね、年末気分だよね。そうだよ、もうツリーがいつの間にかなくなってる。あんなにあったのに門松ばっかりになってますね。もう私ずっとクリスマス気分でいるんじゃないかってぐらい、そんな感じだったけど、ちゃんと年末気分になった。今日禰豆子の誕生そうなの、今日生まれたんだ。そうなんだ、禰豆子、禰豆子おめでとう。ハピーバ、禰豆子ハピーバ。あ、大家さんもお誕生日おめでとうございます。大家さん、28、29、30、31。過ぎ去ってゆく。ねえ、こんにちは、ありがとうございます。どうも。こんにちは、ありがとう。どうもどうもお疲れ様です。良いお年を、良いお年を、良いお年を今言ったね。言いますね、良いお年は。スタデイウォッチンのね時とかはね、もういよいよ年をですしね。そうだね、お話し会でもねいっぱい言ったしね。そうだそうだ、全然言ってますね、よいよ年は。はいね、ありがとうございます。こんにちは、ありがとう、ありがとうございます。クリスマス切なくなった。あ、片付けてる時、あ、終わっちゃったなみたいなね。今年もクリスマスが終わっちゃったよって。確かに終わった、祭りが終わった感じね。寂しいよね。確かに、ああいう時間ほど寂しいことはない。こんにちは、ありがとうございます。ありがとう、ありがとうございますこんにちは、ありがとう。先生ギフトありがとうございます。ね、おはいねね、ありがとうございます。こんにちは、ありがとう、ありがとうね、どうも。ね、次のサタデーウォッチンもね結構空くのでね、2日と9日は番組がお休みなので、そうだからねい
こんにちは、ありがとうございます。あ、うちおさめ、お、お疲れ様です。お疲れ。うん、あ、おはいね、ありがとうね。こんにちは。そうだね、もううちおさめの時期でもあるね。うんうんうん、テニスね、私も今年も楽しかったな。うん、いいね、ね、ありがとうございます。うん、ありがとう、こんにちは。そっか、もうみんなギガがやばいのか、ごめんね。うん、こんにちは、ありがとう。年末気分、みんなお年末気分。かわいいね。こんにちは、ありがとうございます。どうも。よいしょ。今年もね。よいしょ。すでに限界。やばいよね。絶対やばいよね。え。ね。だって何が。だってギガがさ、Wi-Fi で見てる？え、こんにちは。だってさ、え、ショールームも見づらくなるってことか？速度制限がかかるから、なんかファイルとかが開けないとかかな。やばいよね。毎月75ギガかぐらい。画面が、本当にそうだよね。そうなっちゃうよね。みんなも大変だよね。そうだよね。早くね、解放されたいね。そうだね。よし、じゃあご飯食べよっかな。モグします。モグタイムします。よいしょ。よいしょ。うん、90ギガ。90ギガ。
大変だ。聞いたことない九州行。でも制限なしって方も多いね。それもいいな、制限なし。すごい。え、あっちゃんギフトありがとう。目指せ100ギガってどういう目標。でもね、そっか。ね、こんにちは、ありがとう。確かに制限なしの時はさ、何ギガぐらい使ってるんだろうね。こんにちは、ありがとうございます。あ、すごい、ずんだのアイス買ってくれてる、ありがとうございます。美味しかったかな。美味しかったですか。私もさ、なんか発売されてたのさ、ずっと知ってて、ずっと知ってたんですけど、なかなかね、なんだかんだ買いに行くタイミングがなくて、やっとって感じでしたね。私もやっとゲットできたって感じでした。でも見つけるのはね、簡単でしたね、やっぱ。そう、お待たせ、本当にループ申し訳ないです。いつもいつもたくさんループをしてしまってごめんね。みんなにとってループは大敵ですからね。ごめんごめん。やっぱループになるとなんか、うわ、ループだよーみたいになる。どういう感情になる。わ、ループ来たよーみたいな。ね、ゆきたんさんギフトありがとう。ループが楽しみ、それ本当に気使ってくれてる。とりあえず更新。あ、何のループかなみたいな。そっか。確かに何ループになるかね。
なんかさ、コメント欄見て、何ループなのかなって分かるようになった。まあ、何ループになってたんだみたいな。それも面白い。私は分かんないからさ、何ループになってるか。こんにちは、ありがとう。でもさ、なんでループになるんだと思う？どういうこと？くるくるしてるよみたいな、そういう感じなのかな。なんかそんなさ、こういうライブ配信とかってさ、ループになるものなのかな。電波とかで。そういう風になるんですね。こんにちは、ありがとう。なんですかね。こんにちは、ありがとうね。そういうこと。年末。年末といえば特番とかですか、みんなは。私結局しっかりと M1 を見てないんだよな。優勝した方の、ね、ネタは見たいな、せめて。こんにちは、ありがとうございます。仕事？そっか。仕事の印象が強いか。でもなんか、特番みたいになってくんのもさ、本当に30、大晦日か元旦かって感じか。他は別に。待ってる録画、なんかさ、録画、最近録画も全然してないな、私。ほら、録画もたまらないな。
リモコン争奪戦ね。でもさあ、確かに大晦日とかはテレビが何台あっても足りないよね。何窓もしたくなっちゃう。こんにちは、ありがとうございます。違う部屋で。ネット、ああ、ネット系か。見るかな。なんか、まあ、リモコン。何窓もしたくならない、こう、このチャンネルも見たいし、このチャンネルも見たいしって、一人でも自分だけだったとしてもさ、なんか CM になった瞬間にこのチャンネルに変えて 今どうなってるかなって見るみたいな。でまた CM になったらチャンネル戻してまたこっちを見るみたいな。確かに司令塔って受けるな。 確かにね、あんこもモニターずらーみたいな。でもさ、なんかその日のうちに見たくない？特番って。まあ、後日ね、ゆっくり見るのもいいし、全然そういうのありって人もいると思うんですけど、なんかやっぱその雰囲気って、やっぱその日ならではだなってうち思っちゃうんだよね。なんか後日見ても、確かに面白いけど、やっぱなんかあの時に見た方が面白さ、また違ったんだろうな、みたいな。なんか私そういうタイプなんだよね。何なんだろう、あれ。面白いものは面白いはずなのに。 だからリアタイのあの感動はやっぱ違うんですよね。ネタバレ。 ネタバレは怖いね。で、何が楽しみかな、番組。なんだろう。 何やるんだろう。
組表とか見ないからね。ワクワクしなくて、そっか、宝くじ？宝くじね。宝くじ。もう終わっちゃったんだ。駅伝もいいね。駅伝。年末ジャンボってもう売ってないんだ。早いね。先週の金曜まで。へえ。なんか年末にわかるもんね。みんなだったらもし年末ジャンボさすごい当たったらさ、どうしたいと思うの？嬉しかい？嬉しい。嬉しい、それは。そうなんだ。遠征費。ああね。マジ？本当に？なんかないの？自分の、自分の何かのためにみたいな、なんか。本当になんかすごい、なんか素晴らしい。素晴らしすぎないな。絶対あるでしょ。これが欲しいみたいな。本当に？宇宙に逃げる。いいよいいよ、全然いい。なんか自分いいよ、あかり以外のことで全然いいよ。なんかないの？そんな気を使わず。絶対いるでしょ、他にも。ね、優しいな、ほんとみんな。ありがとう。ねえ。宮城のすべてを。日本全国回りたい。あ、それいいね。私も日本全国回ってみたいな。家を建てる。いいじゃん。いいじゃん、いいじゃん。やっぱおうち系が多い。宮城に建てんの？ないよ、一等買い。一等買い。なんかいっぱい牛タン。家系ってお家系が多いね。テニスコートね、いいよね。全国のテニスの試合。全国のテニスの試合ね。
なかなか確かにできないもんね。そら関西の。こんにちは、ありがとうございます。ね。なんか本当にそういう年末ジャンボ当たった方はどうしてるんだろうね、本当にね。うん。でもなんかさ、もうびっくりしすぎてもう時止まるよね、きっと。思いつく。行きたいな。本当に運だもんね、あれもね。正真正銘の運ですよね、あれって。ああ、まあそっか。そうなの？すごいな、それ。ね、ね、どうなんですかね。でも運はあるよね、絶対。絶対運ってあると思うもん。足洗ってみたい。運勢。今日の運勢か。宝くじ当てて仕事辞めとこいいっすって。貢献は してるんだね。何に使うんだろう。こんにちは、ありがとうございます。
テニスコートは欲しいな。テニスコートね、いつでも自由に使えるテニスコート、欲しいね。確かにねえ、何コートにするんだろう。でもそういうの何コートがいいんだろうね、作るとしたらね。そういうのも分かんないな。カーペットなのかな、時代はどうなんですかね。ハードコートもいいけど、悩むな。ハードコートもいいな。どうなのかな。てかずっとね、親指がね手が切れててね、痛いんですよね。ずっと痛い、ずっと気になる。なあ、痛い。ずっと気になってるんだよね。ずっと痛くて、なんかもうこればっかり気にしちゃう。親指ってさ、めっちゃ使うじゃん。めっちゃ使うしさ、そう、いつもあの毎もう毎秒毎秒で使うじゃん、親指って。だからもう毎秒毎秒その痛みをとともにさ過ごしてるとさ、本当になんかダメージダメージね受けてますそうだね、保護した方がいいね絶対ね。もう丸出しだから液体絆創膏、液体絆創膏、そんなのある。痛い、液体絆創膏、豆のところ、この親指だけなんだよ。なんでいつこんなバッサリいったんだろうな。いつだっけ、きっかけ何で、私こんなざっくりいったんだろう。なんか奥の方まで痛いんだよね。うわ痛すぎ。え、絆創膏してれば大丈夫なのか。これいつなもんだろう。ほんとやだ、これと一緒に年越しすんのやだこの痛みと一緒にさすがにそれにのレベルじゃないそれ病院行ってって話だよね。今年最後のテニス、うん、行ってらっしゃい。
なんかさ、そんなに目立つわけじゃないの。なんならパッと見全然わかんないのにすごく痛いって、なんかさ、はいって思わない？ 何なんですかあなたみたいな。 そう、なんか見た目そんなでもないくせにめちゃめちゃ痛いやつ。 本当にめためたつらいですよ。 ああ、ブルーになります。もうさ、本当に親指ばっかり使っちゃうからな。 だから最近親指を使わない訓練 親指を使わない訓練をしてる。 だってさ、使えば使うほど多分どんどんさ、傷もさ、なんか治り遅くなりそうだから、4本指でいかにこう。 あ、そうだね、右手だから左利きになればいいのか。左手 左手をメインで頑張ろうかな。 右手で、まあ右手は極力、痛い痛い、もうこうやってギュッてさ、こう握っただけで痛いから、うん、なんかちょっと触れただけで痛いの、なんか、みたいな、この、だけで痛いの。もう本当に無理。抜けてくる。もう考えないようにしてるけど、そう、考えないようにしてるんだけどね。意識するとやっぱどんどん痛いって思っちゃうから。やばそう、こうしよう。やだな。指輪ね。一番嫌ですね。キズパワーパッドレベルなのかな、これって。そこまで。すぐ剥がれる。ああ、わかるわ。だから液体がいいのか。すぐ取れるよね。わかるよ。テニスとかしたらもう一瞬で終わるしね。大晦日まで治ってほしい。わかんないけど。 適当。 別に意味はないけど。 まあ明日に治っててくれたら嬉しいけど、でも治りそうな、なんか予感がないんですよね。 食べまぼぎしてありがとう。そう、気配がしない、本当に。なんかずっと居座ってそう、この傷。ずっと居座るつもりじゃないってぐらい、全然毎日痛み変わんないんだよね。痛みまぼうギフトありがとう。 やだ、ずっと一緒にいるつもりなんじゃない、この親指と。
困っちゃうよそんなの、やめてくれ。こっちからしたらノーセンキューなのでね、ノーセンキュー、あっち行け、あっち行け、あっち行け。今日は寒いですかね。寒いか。いやー、年末は寒気がね、本当に恐ろしく発達するらしいですから、あー痛い、親指が痛い。先輩の右手ありがとう。チクってね、痛むのが本当に嫌だ。なんかチクぐさみたいな。本当に嫌ですね。よいしょよいしょ。ちょっとマッサージしてアイマスクするね。よいしょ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 。これありがとう。よいしょよいしょ。そう、不意にだから私今ね、必死に親指以外の指で、親指以外の指で物を扱っている。よいしょ。こんにちは、ありがとうございます。どうもみんなね、ね、平日のこの忙しい時間にありがとうございます。ほんと、よいしょよいしょよいしょ。痛い痛い。こうさ、みんなに言うともなんかより痛みを増す、痛み増すっていうか、痛い時に痛いって言っちゃう。よいしょ。よいしょ、よいしょ。もう。ニョキニョキニョキ。でもね、マッサージね、久々にやるんだよね。痛くなっちゃってるかな。もう足まで痛くなっちゃったら、私は、足も指も痛くて、よいしょ。なんかさ、こう当たらないように当たらないようにってさ、やってるのにさ、意外とさ、指ってなんかぶつかるからさ、もう本当いろんなところにぶつかってんだね、指って。なんか常にいろんなところにぶつかってるんだ。
とということで、でアイマスクをします。アイマスクタイム。今日はポンプじゃありません。はい、少々ねお許しください。ちょっと ラジオな感じでいきたいと思います。でも今んとこはね痛くないですよ、今日はマッサージで。うん、今のところこれもう慣れたのかな、慣れましたね。あ、でも今日はなんか右足の方が痛いな、右足が痛いです。右足にダメージが来ている。右足のダメージ、ダメージ癒せだめ。ググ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 グ。うん、あったかい。今日は多分カモミールの香りとかそういうアイマスクです。じんわりじんわりきますね。と指を守ろう。親指を守る。親指を守っておきます。ググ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 グ グググググ。今日本当大丈夫だわ、痛くない。久しぶりにやってもやっぱ慣れれば痛くはないんだね。ぎゅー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 。心地よくてね、心地よくて集中しちゃう、この感じに。終わった？あ、終わってなかった。終わってなかった。
が一瞬終わったかのように思わせるんですよね、このマッサージ機。一瞬ん、もう終わりかな、逆にあ、これはもう終わったなって思った時にそう終わってなかった。逆にあ、これこれから次こんな感じで続くのかなって思ったら終わったりとか、この音もさ、それ終わったでしょ、それね、で、ああ来るかいみたいな、そう、こういうのよくあるんですよね、このマッサージ機は。終わったかのように見せかけて、終わってないかのように見せかけて、うん、そういう間の取り方をする。うん、でもね、ほんと動いてるかな、画面止まってたらどうしよう。これ終わったんでしょ、終わってない、終わってなかった。そうなった？そのバットの間には無理だな。
もうこれはもう終わったんじゃない、さすがに、さすがに終わったんじゃない、あ、終わりましたね。続いて、つぶしでいきたいと思います。ごめんなさいね、あともうちょい、もうちょいお許しを。すいません、ついまったりまったりになっちゃうね。今回もね、赤と白の、白と黒の服模様かわいいですね。
うん、もうちょっとぐらいですかね。終わったかな。終わってなかった。全然終わってなかったです。全然だった。全然もうあったかくてやっぱりほっとします。妹が、あ、これは絶対終わった音だ。あ、終わってなかった。絶対そうだと思ったのに。終わってないんかい。あ、終わってなかった。あれ意外と、意外とまだ全然ある時間。もう一段、もう一展開ぐらいありそう。あ、これは絶対終わった。すごい、なんか終わったと思ったのに自分の体内時計がなんかおかしくなったのかな。体内時計がバグってます。体内時計がバグってる。今度こそ終わったかな。はぁ、お待たせしました。今度こそ終わったと思う。ただいま。申し訳ない。ごめんね。止まっちゃいました。ごめんなさい。ごめんごめん。申し訳。すいません。再びこんにちは。ごめんね。すいません。あ、ごめんな。ごめんごめん、本当にごめんなさい。ごめんね。よいしょ、ごめんなさい。よいしょ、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 よいしょ。
ごめんね、リセットされちゃったね、ごめんね、すいません。散々アイマスクで待たせた挙句ごめんなさい。ガチャガチャ始まった先生聞いてありがとう。ガチャじゃあまた後でやろう。これちょっとあの端末が今ごめんね、できない端末なので、ちょっと調子ガチャ後でやりましょう。あ、揃った、え、すごい、こんにちは、ありがとうございます、ごめんなさい。トーマさんギフトありがとう。ちょっと私も後でやるね、ガチャね、よいしょ。あ、すごい、みんな揃ってる。でも一押しガチャって結構本当にちゃんと揃うから嬉しいですよね。あっちゃんギフトありがとう、ありがとう、ありがとう、ありがとうございます。うん、ありがとうね。ちゃんギフトありがとう。揃わない時もある。それはそれでなんかね、一押しガチャの意味みたいなそう思っちゃいますよね。よし、じゃあメイクをねしていきたいと思います。え、パイナミーさんギフトありがとう。チラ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 、メイクメイク、こんにちは、ありがとう。ね、確かに揃わないときはとことん揃わないもんね。ほんと勘弁してほしい。一押しガチャなのだからね、そこはそこは一押しらしさを発揮してくれって思っちゃう。こんにちは、ありがとうございます。よいしょ、じゃあありがとう。今日はこの配信終わったらまた夜にします。その予定、その予定です。メイク中、うん、メイク中、メイク中だよ、ごめんねだよ、メイク中失礼します。よいしょ、今日も40分かな。
最近40分でできる説が浮上してきたので、私の中で。私のメイクは40分。私のメイクは40分イエイ今日は、あ、そうだよね、一押しガチャはさ、覚醒もしたいよね。わかるわかる、覚醒させたいよね。なんか揃える意味もあるけど、できれば覚醒も一緒に狙っていきたいですよ。うん、覚醒狙い。40分節なる？本当に？40分節。40分節。立証されます。あと1枚それなんでや。揃ってくれ。よいしょ。こんにちは、ありがとうございます。ちょっとごめんね、チラ見って感じですが、許して。確かに顔は40分だけど、髪は確かに10分ぐらい。こんにちは、ありがとうございます。3回40分なら、あかもかもかも、トータル、そうですね、約1時間ぐらいトータルでね、トータルでそうなる説。その説あります。その説ありますです。あ、出なかった、ガチャ。うそ、でも引いてくれてありがとうね、嬉しいですよ、一押しガチャして。全部揃ってほしいのにな、出ないんですね。悲しみ、悲しみ。こんにちは、すいません、ちょっと顔があまり見えないと思いますが、すいません、お許しを、お許しを。え、全部揃った、すごい、どんどんみんな全部揃っていくじゃん。
すごいじゃん。すごいじゃん。いいな。私も揃えちゃうんだから。私さ、持ってないカード結構多い気がする。結構多い気がするよ。そう。ね、全種類揃えたい。こんにちは、ありがとうございます。全種、全種揃えたいぞ。みんな何回引けば揃うかな。こんにちは、ありがとうございます。まあ一回では揃わないとはね、覚悟をしてます。そこはね。あれ、ちょっと手順ミスったね。手順が全然違う。ミスったガチャに気を取られて、ガチャに気を取られていたわ。完全に完全にガチャにね、気を取られましたね。完全にそうでしたね。今手順ミスったことないな。なんだって。ふう。ね。もうガチャにね、ガチャを引きたいっていう気持ちが先行してしまった。でもガチャってそれくらい魅力的。ガチャの魅力とは。ガチャの魅力、それは、ああまた602日、また602日、再び602日。ありがとう。
ありがとうね。ちゃんと充電してね。次は、今日は次はこれを塗ります。今年の初詣のおみくじは何が出るかな。いいの出したいですね、おみくじ。なんか絶対ね、私はね、末吉とかね、吉なんですよ。絶対そう、絶対末吉か吉。なんか大吉なんてね、出ないんですよね。なんか絶対さ、おみくじさ、おみくじに強い人いるじゃん、絶対。なんか別に狙ってないけど、おみくじは大吉出ちゃうんだよねみたいな、なんか引き寄せちゃうんだよねって人いるじゃん、よく。あれ羨ましいよね。なんかね、私はね、おみくじね、おみくじと相性良くないね。羨ましいわ。私も大吉だったって言いたい、言いたいですね、大吉だったよみたいな。言いたいです、言わせてください。今回は言いたい。もういつ以来かな、なんかいつだっけかな、本当に遠い昔にね、引いたことがある気がする。てか私が神社を変えてみるとか、そういうそっちかな。大凶、確かに凶とか大凶とかは引いたことないんですけど、え、あれって本当入ってんの、大凶とか凶って。本当に入ってんのかな、入ってない説ない、ガチで入ってます。引いたことある人いる、大凶。引いたことあるよ、入ってる？あ、まあ今日でもいいけど。引いたことある？マジ？私だったらへこむわ多分。めちゃめちゃへこんじゃう。三連ちゃん、大丈夫だった？
なんかさ、今日とか引いたことないからさ、引いちゃった時にはその、なんか心配になっちゃう。え、この1年大丈夫みたいな。でも体勢がなさすぎて、え、自分大丈夫かなみたいな。そう思っちゃいそう。ああ、その時だけ。お祓いね。ね、大吉出したい。そっか、相当少ないか。でも相当少ないのに引いちゃったら、それは本当にもうね、あ、そういうことなのかと思っちゃうよね。相当少ないのに引き当てるってね。こんにちは、ありがとうございます。だってね。あ、そうなの？でも確かに大吉当たりやすい神社とかあるのかな、やっぱり。そう、私おみくじ運はね、ない。何運あるかな、私。逆に人気。って。大凶引きたいみたいな。相当な物好きです。運気予報ね。運気予報。こんにちは、ありがとうございます。
こんにちは、ありがとうございます。ね、運休法もちょっと間が空いちゃいます、残念。うん、メイク配信です、ごめんね。え、あっちゃんさんに言ってありがとう、久々に見れた。確かに久々、久々か、どうだ、久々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 、キュンキュン。え、すがちゃんに言ってありがとう、ありがとうございます。何分経った？30分ぐらいだったかな。あ、全然全然まだ経ってないね、早いのかな私のメイク。はい、あう、時間が、あ、そっか、合わない、確かにね、そういう時もあるよね。で、今日は、早くもなく、うん、普通ぐらい、今普通ぐらいです。え、どうかな、時間ないかどうかはちょっと分かんない、どうなるか。あー、確かにメイク午前中が多いかもね。こんにちは、ありがとうございます。こんにちは、うん、配信あるよ、夜、うん、12度、暑さ、え、暑い？暑いですか？12度、
なるほどね、蒙古タンメンね。蒙古タンメンのお店。高い、あ、そうなんだ。こんにちは、ありがとう。好きだった給食？何かな。わかめご飯。ししゃもフライ。とか。でもさ、絶対もっと好きなのあったと思うんだけど、なんかもう記憶がね。献立表あるかな。うん、お仕事に行ってらっしゃい。豆のサラダね。どういう記憶それ。辛すぎるね。それは豆のサラダ。絶対もっといろいろあったでしょ。絶対そんなわけない。ソフト麺はね、もうなかったんだよね、私の時代は。でもちょうどなんか変わった時だったのかな。ね、今ないね。あ、ミルメイクとかたまにあったね。こんにちは、ありがとう。そう、なくなっちゃったんですよね。なんでだろうね。美味しそうなのに、ソフト麺。UFO パン、なんだそれは。こんにちは、ありがとう。伸びて出てくる。あ、ね、こんにちは、ありがとう。ね、普通にラーメンとかはあったけど、なんかソフト麺っていうのじゃなかった。あ、スーパー、あ、確かに売ってるよね。確かに。確かにな。普通に売ってるね、スーパーとか。やっぱソフト麺ファンは、根強いソフト麺ファンはいるんですよ、絶対ね。この世の中に。だからね、普通に。やって、今でも売ってる。需要ありあり。
今度買ってみようかな、ソフト麺見かけた。どういうのなんだっけ、ソフト麺って。どう、なんか普通の麺とは違うの、やっぱり。え、麺なかった。嘘、麺がない。え、味は、味は普通に麺。分けてた。へえ。あ、そのままでも食べられる。お袋から出したらもうそのまま食べれるよって感じだね。普通に麺。いや、なんかソフト麺の時代も体験してみたかったな。途中からなくなっちゃったんだよねみたいな、なんかそういう、そういう時がよかったな。最初からなかったからね。カレーとかミートソースとか醤油、あー、あんかけ。へえ、そっか、かけるね。かけるものがいろいろ。あ、カレー、あ、それが多いんですね、やっぱ。なんかパターンとしてはミートソース、醤油、カレーパンの日かご飯の日だったらご飯の日の方が圧倒的に好きだったな。でもパンの日で一番好きだったのは米粉のコッペパンの日が一番大好きだった。あの日だったらパンでもいいよって感じだった。そんなに相性いいんだ、ミートソースと。和でも洋でもいけるでしょ、ソフト麺って。そういうことだよね。万能じゃん。万能麺じゃないですか。そう、米粉パン、なんか米粉が流行りだした時期じゃない、多分。米粉のものたちが出てきた時期。なんかさ、昔は、昔っていうか、なんか何でも小麦粉だったじゃん。でもだんだんその米粉とかいろんな粉で、今まで小麦粉で使ってたものをいろいろなものでっていう時代になってた時かな、ちょうど。だからあったのかな。だから最初は米粉みたいな、米なのパンなのみたいなフルーツパン、へえー、あ、でも合ってる気もする。なんかドライフルーツいっぱい入ってるやつかな。なんかあったよね、そういう時期ね。手巻き寿司、あー、なんかあったな。具材と海苔と、あったあった、なんか作ってたわ。あったね、そんなメニューも。
ありました、懐かしい。自分たちでね、あ、それなんか給食といえばさ、揚げパンとかさ、冷凍みかんってなんかすごい大人気じゃなかった？でもなんか私はあんまりだったな。なんか私のツボはそこじゃなかったですね。ね、なんかめっちゃ大人気だったよね。今そんな好きなんだみたいな。手作りのゼリー、そんなの？あ、雪見大福とかたまにあったね。え、ツボは何だったの？私のツボ。ごまプリン、不人気だった。あ、お餅つきとかもあったね、確かに。懐かしいね。あったわ、お餅つき。アイロン、アイロン、アイロンタイム。時代によって全然違いそう。え？ぴったり？マジ？嘘。ウケるんだけど、そんなぴったりだった？え、ウケる。自分でもびっくり。やっぱそんなもんなんだ。なんかすごい。すごいね。そういうふうになっちゃうんだね。それはびっくりだ。驚き、驚きの連続。習慣で、あんのかな。なんか自分の中では毎回メイク時間違う気がしてるんですけど、
んのかな、なんかそういう自分の中で。でもここまでそんなさ、ずっと40分続いてるってことはさ、別になんか急いだりこだわったりしてるわけないんですけど、そうなっちゃうんだ。でもさ、今までさ全然分かんなかったからさ、すごい、そういうふうに思っておこう、これから。なんかここまでさ、ここまでぴったり40分だとさ、なんか信用できる、こう予定立てるのに絶対40分だからみたいなずれることなく絶対40分だからってこう予想できるからいいよね。待つ方も絶対40分40分でできること何かなみたいな確かにそうじゃんね。時間過ぎるの早い、本当？こんにちは、ありがとうね、皆さん。どうも、Thank you。ゆっくりしていってくださいな。ゆっくりまったり。こんにちは、ありがとうございます。でも私今日ね、メイクね、なんかゆっくりやったつもりだったんですよ。なんかまったり、いつもよりまったりみたいな、なんかそのつもりだったのに40分って、なんか不思議です。やっぱそうなっちゃったね。よし、目標何十分とかそういうわけじゃなかった。ふい。なんかぴったりすぎるのがなんか笑える。なんかさ、誤差さ、まあ、大体40分だねとか、 なんかそういうんじゃないんだみたいな。なんでそんなぴったりなのみたいな。面白すぎるし。え、ガチでぴったりなんでしょ。だってこうなんか、まあな、まあさ、1秒2秒とかはさあるかもしんないけどさ、
ガチで。ね、体がそうだね。体がもう、え？でもどういうこと？どういうこと？なんか逆にさ、これからプレッシャーなんだけど、メイク時間なんかちょっとでもずれたら なんでだろうみたいな今日何が違ったみたいな。こんにちは、ありがとうございます。プレッシャープレッシャーになっちゃう。プレッシャー感じちゃう自分のメイクなのに。なんでだって、なんで、なんで今日は時間が違うんだって。うん、そうやってね、プレッシャーにしちゃう。けどストレートはあんましないな。固定だね、怖いのやけど。ストレートへの方が大丈夫。暑い時は暑いけど、暑い時は暑いですよ、そりゃそりゃね、そりゃ固定はマジで暑い、びっくりするぐらい暑い。なんでこんな危険な設計なんだってぐらいびっくりするぐらい気をつけないと。カールアイロン、カールアイロン、飲み干した。こんにちは、ありがとうございます。全部むき出しなんだ。確かに温度上げすぎないのも大事だよ。でも気にせず温度上げちゃってるからね。
髪にも良くないからね。後ろの方は確かになんかもう感覚こんな感じなのかなみたいな。感覚ですよ。感じかな。こんにちは、ありがとうございます。何して、あ、ブロック開けみたいな。あーね、たまにやるたまにやるけど、たまにやるね。なんかこうやってこんな感じでしょ。なんか本当はそうした方がいいってね、思ってはいる。思ってはいるよ。たまにするね。ね、その方がねしっかりこうまんべんなくできますからね。ちゃんとめっちゃありがとうね。後ろはね、感覚ですよね。本当に感覚。マジで感覚。感じかな。で最近ヘアオイルをねつけようと思いましてね、ヘアオイルをつけます。
別にロングの時はねつけなかった。ショートになってから。なんかさ、こうちょっとなんて言うんだろうな、ウエット感若干。最近乾燥でバサってなっちゃうしね。ほんと。ヘアオイル。最近ね。なんか全身に使えちゃう、髪だけじゃなくて手とか全然体にも使えちゃうらしいんですけど、髪にも使えちゃうみたいな、そうらしい。ロングの方がいい？ごめんね。ロングね。確かに。たまにできればいいのにな、ロングもね。でもありがとうね、ショートでも見ていてくれてありがたい。この人はどっちだ？エクステも一回エクステつけたらまたなんか外したりするのもね、いろいろ大変ですよね。これでちょっとまとま気持ちまとまったはず。私結構バサってなっちゃう。気持ちし、あんまつけすぎるとね、でも髪質的にペタンコーってなっちゃうから。気持ち、潤いが戻ったはず。気持ち、気持ち。で、あとここからまたケープで固めてって感じかな。うん。ケープは絶対いる。ケープは絶対に必要。この時期はね乾燥するし、もうケープはね絶対いる。ケープを使わない時なんてない。
晴らしい。ケープ以外にもね、そういうヘアスプレーはいろいろありますが、うん、アトメージはね、テニスやってる時によ、よく使ってた。テニスやってて、で髪長かった時期だったから、あのね、その風圧ってかなんかそう風とかでね、もうアホイがピョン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 ってなるんですよ。だからそれをマトメージの強力な方で固定して、でアホイがピョンピョンピョンってなんないようにね防いでた。当時当時そうしてたね。ふう。よいしょ。そんな時もあったな。今は。てる。でも持ってる人多い気がするな。まとめ。こんなもんかな。よいしょ。はい。お待たせしました。ではね、この配信は4時ぐらいまでにするので、あともうちょっとかな。ちょっと。もうちょっとで終わっちゃいます。絶対に崩れない前髪が欲しい絶対崩れないってこうやったらもう絶対に崩れない、そんな前髪欲しい。なんかもう何をやっても崩れない。のり、
ガチガチなの。それ使ったことあるよ。使ったことあるけどさ、やっぱなんかずれるときはずれちゃうんだよね。うんうん、うん、必要だよね。前髪は大事。前髪でも全然印象全然変わるもんね、本当に。なんかもう何回やっても回したくなっちゃう。前髪がなかったら楽なんだろうけど、でも前髪をなくすのもなんか勇気出ないし。でもさ、前髪がなかったらもう顔でこの顔でみたいな感じじゃん。なんか前髪で印象をなんかカバーできないというか、そう、前髪がなかったのもうこの顔でいきますみたいな、そんな感じだからさ。ありがとうね。確かに大人っぽくなるよね。確かに。レッコさんギフトありがとう。そう、リップまだしてない。こんにちは、ありがとう。あ、おはいいね。まだ返せてない方いらっしゃるかな。あ、おはいいね。うん、ありがとうございます。
ふむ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 、ああなるほど。おはいいね。確かになんか月曜日って感じがしないんだよね。なんかするするか、なんか月曜日っていう感じが、あ、ありがとうちゃん、そっか、なんで今日月曜日感がないんだろう。えれいこさんギフトありがとう。この範囲にすれば月曜やなみたいな。曜日感覚ね。でも年末とか年末年始はなくなるものだからね、曜日感覚。曜日感覚はなくなるもの。なんで？恥ずかしくないよ。こんにちは、ありがとうございます。何も恥ずかしくない。
程よくかっちりふんわり。ああね、確かにそのバランスがね。え、嬉しいよ、嬉しい、リップしてくれていることが嬉しい。めっちゃ嬉しくない？読む読む。もちもち読むで。本当？全部読むよ。うん、書き書き直す。そんな大丈夫よ、書き直し、うん、なんか追加にしたいならさ、その自分のリップにさ、さらになんか自分のリップにさらにリップみたいにできるじゃん、なんか そういうのでもなんか、あ、増えてるって言って読むしあれ何増やしたんだろうみたいな全然そういう方法でもなんか訂正したかったりした。絵本あさぎありがとう。なんか自分のリップにさらにリップみたいにできるじゃん、こうつなげるみたいな、なんか赤いのツイートにまたリップとかじゃなくて、赤いのツイートにリップした自分でリップしたやつにさらにリップとかだったらさ、なんかそのままつながるじゃんさ、うん、そういうのはできるじゃんね、わかるかなわかる、うん、こんにちは、ありがとうございます。どうも。
いしょ。こんにちは、ありがとうございます。ありがとう。だね、あとは一押しガチャを頑張るか。一押しガチャ、ランキング読んでいこうかな。13位が、玉国さんです。ありがとうございました。おめでとうございます。12位が、なんて読むんだろう、ごめんなさい、ありがとうございました。11位が、魚さんです。ありがとうございます。そして10位が、ホアンさんです。ありがとうございました。そして9位が左内輪さんです。ありがとうございました。そして8位が、タマです。ありがとうございます。そして第7位が、スガちゃんです。ありがとうございました。そして第6位が、あっちゃんです。ありがとうございます。そして第5位が、にしにしです。ありがとうございました。そして第4位が、佐藤たきです。ありがとうございます。うん、かわいい。ありがとう。うん、ありがとうね。3位がひろにゃまるです。ありがとうございました。どうぞ、もう午後のね、午後のまったり時間ありがとう。一押しガチャ。あ、揃った。あ、よかった。よかったです。ありがとうね。で、第2位が、パイナミです。ありがとうございました。午後のまったりタイムね、一緒に過ごしてくれてありがとうございます。よく見て嬉しかった。人生最後の週。ありがとう。嬉しい。ありがとうね。一緒揃いました。おお、やったやった。そしてゼロポジ第1位が先生でした。ありがとうございました。おめでとうございます。一応サメ、お疲れ様。試合も楽しかった。うん。来年もテニス楽しもう。ありがとう。おー、ケアね、ケア頑張ってね。あ、パックやってみてくれたんだね。よかったでしょ。うん、いいパックですよ、あれは。よかった。きっといいお肌になるはず。ありがとうございます。みんなもね、パチパチね、ありがとうございました。いいよね、そう、いいパック。私って12時55分ぐらいからでしたっけ、やってたの。12時50分だっけ、どっちだ。50分ぐらいか。ありがとう。ずっと前髪やってる。
なんなんって感じだよね。あんだけ前髪触るんって。いいお肌、いいお肌になりましょう。みんなで。乾燥に負けない習慣。だいぶ違う。だいぶ違うよね。いや本当に。だいぶ違う。なんか私もそれは思う。だいぶ違う。パック。やっぱみんな思うんだ。私だけじゃなかった。なんか私は勝手にパックすると。なんか次の日いい感じになる気がするって思ってたけど、あ、みんなもそう思うならきっとそうなんだな。どれくらいの周期？どうなんだろうね。なんか私は毎日やるときもある。でも、そんな毎日やらないときもある。でも、どうなんだろうね。でも1週間に1回とかでもいいんじゃない？わかんない。どうだろう。どうだろうね。どんくらいの頻度がいいんだろう。5日に1回。ではありがとうございます。またねー。じゃあねー、ありがとう。